高さといえば、そう、我々東京都千代田区からやってまいりました、法政大学よさこいソーランサークル法要連と申します。法要連のみんな、大火災を法要連の色で染め上げる準備はいいか。憧れ続けたこの最下祭にやっと帰ってくることができました。法要連の全てを出し切り、精一杯に踊らさせていただきますので、お手拍子、足拍子、お心拍子のほどよろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは参ります。出会えたことが運命だとか奇跡だと呼べるなら、この感動は、情熱はもっと素敵な言葉で呼んであげようか。夏を匂わす灯火と一夜の宴と愛の歌、20代目法要連、天命眩しさの周りに手をかざした、掴めるようで掴めなかった画面の向こうの景色も声も、今はようやく俺たちのものに。夏の夜、炎で春めく風に心を覆わせた、見えぬ未来が影を落とした、生きていそうに日々を横目に、ここまで歩んだ俺たちは何かを残せてこれただろうか。冬の寒さに本気だろうか。また一つ楽しみが奪われていった。人との距離を保ちなさいと偉い人は言う、そんな日々で、本音で語ることも熱くなることも本気の喧嘩もできなくなってた。どれだけの楽しみが奪われてきたんだろう、どれだけの悲しみが宙を舞ったのだろう、どれだけの感情が、幸せだったねって胸を張って言えるように、それでも笑って子供たち愛を叫んだ俺らなら、まだまだいけるような、おいっすね、熱く激しく心を上げる、ありがとうございます。準備はいいか。
包容連接戦。ありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。